魚をさばくのはね、楽しいだけだよ。ということでね、今まではね、変な魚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 って言ったけどね、今回は王道中の王道のお魚をさばこうと思って。もう答えはね、動画を見る前からもう知ってるでしょ。はいよー、ひょっ、カツオだよ。カツオ、どうもカツオ TV です。ということでカツオさばいていくよ。本当に王道中の王道と言いますか、なんかわかる、マグロカツオサバみたいな。まずね、カツオはここの皮のところをね、剥いでいく。めっちゃ血が出てきた。硬い皮を剥がしたい。頭を落とす、毎回恒例だね。よっこらしょ。カツオってすごい血が出るんだね。すごいね、なんかグロテスクだな。で、全魚共通だけども、ね、内臓を取る。内臓をね、こうやってきれいに水で流したら、今度お腹のここを V 字にね、切っていくから。3枚に下ろすんだけども、カツオの背びれが出てきた。これをね、取っていくから。まあこのね、あのカツオはね、オコゼのように毒がないので、まあ気軽にね、取っていきましょう。上のね、このヒレを取ったら3枚におろしていきます。で、ここの下のヒレに沿って包丁を入れる。うわ、よし、よし、こっちの骨に沿って切れ目をね、入れる。えい、3枚にね、おろせました。カツオがね、こんな感じでさばけたということで、またね、さばいていくんだけど。じゃあ次は何をするかと。カツオのこの間にある血合いの骨と、あの腹骨をついていきます。ついていきたいと思います。カツオはね、骨がね、分かりやすいからね、分け終わったら、あの今度はこのね、皮を剥いでいく。これがね、よくお店で売られてるスタイルなんじゃないかなと思って。ただね、俺はね、これを刺身とたたきにしようと思ったんだけども、これ全部皮をね、剥いじゃったから、お刺身でね、いただきたいと思います。はい、ということで、できましたー。王道中の王道。なんかもう、見たことは居酒屋とかで出てくるでしょ、こういう魚。じゃあちょっと、いただいちゃいましょうかね。かなりうまい。ほら、身の感じとか、ほら。すごいでしょ。うん。もうね、カツオはやっぱり、うまいよ。王道だとつまんないかな。ま、俺がね、やりたいことやっただけだから。ぜひチャンネル登録、グッドボタンお願いします。